小楽市は中華人民共和国先制省に位置する地球市。先制省の東南部に位置し、伊南市、西安市、安康市、河南省、湖北省に接する。市名は区内に位置する昭山、落水による。夏院代は予州及び領州が設置され、西州から春秋時代にかけては進むの、戦国時代は旗の半都とされた。 旗が中国を統一すると、昇楽北部は、漢中軍、南部は、漢中軍に移管された。関暑には、高能軍と漢中軍に、五漢では、慶長院と漢中軍に改変された。秋代から新暑にかけては、西安府の管轄とされ、1725年に、直令州に、1913年、修正廃止に伴い、漢中道及び漢中道に移管された。 九百三十五年、第四行政正しさ指定委員公所が設置され、昭憲、南県、山陽憲、小南県、沈安県、母祖水県の六県を管轄するようになった。九百四十九年、中華人民共和国が成立すると、仙南行省省文区が設置され、翌年に、昭仙区に改編され、昭憲、南県、丹大鳥県、山陽県。 小南県、鎮安県、母そ水県の7県を管轄するようになり、1969年に小地区に改称された。1986年に小地区から小楽地区に改称。2001年12月に地球市の小楽市に昇格し、現在に至る。1市かつく6県を管轄する。千南行政区省、文区省。 千句省楽地区省楽市鉄道、ありがとうございます。